不動産業界で転職するなら宅建ジョブエージェント。宅建を活かせる求人や宅建なしで応募できる人気求人をご紹介。無料面談も実施中。皆さんこんばんは。不動産大学ヘッドラインニュースのお時間です。今日のニュースはこちら。マンション積立金着服事件ということでショッキングなニュースが舞い込んできました。皆さんこのニュースご存知でしたでしょうか。ちょっとですねコメントをいただいておりますのでご紹介したいと思います。こちらです。物価高で駅の立ち食いそば屋も高く感じる今日この頃、都内マンション管理会社の総務部長がマンション積立金着服のびっくりなニュースが飛び込んできましたね。田中先生このニュースどう思いますかということでですねコメントをいただいております。このニュースですね知らない方もいらっしゃると思いますので、簡単にですねちょっと概要についてお話ししたいと思います。この事件はですね、マンションの管理組合の積立金およそ1200万円をですね、着服したとして、マンションの管理会社の元幹部のですね、男性が逮捕されたという事件でございます。これはですね、ニュースによりますと、マンション管理会社のですね、元総務部長が2016年から2018年にかけて、会社が管理していたですね、埼玉県のマンションの管理組合の積立金、およそ1200万円をですね、自身の口座に入金するなどして着服した疑いが持たれているそうです。当時ですね、管理会社のですね、総務部長、この男性は、マンションのですね、管理業務を担当していて、管理組合のですね、通帳を預かっていたというお話だそうでございます。これですね、情報によりますと、調べに対して、現金はすべて業務において使ったっていうふうにですね、容疑を否認しているということでございますので、今まだ捜査中ですのでですね、いろんな確たることはわからないという状況ですけれども、ニュースによりますと、着服したお金をですね、高級クラブやですね、旅行なんかに使っていたと見られるとの情報もあります。現在もですね、捜査中ということでございます。はい、これかなりやばい事件なんですけども、どうしてこんな事件が起きたんでしょうか。はい、これ実はですね、この管理組合のですね、管理しているお金のですね、横領とか着服のお話っていうのは昔からあるんです。で、あるたびにですね、いろいろな規制がですね、法改正なんかで変わっていったりしてるっていうのがあるんですけども、実はですね、これ、宅建試験には直接的には関係ないんですけど、ただ、区分所有法なんかでですね、出てきたりはするんですけども、これメインで扱うのはですね、管理業務主任者試験なんですね。今このニュースで取り上げられているこの管理会社というのは、賃貸管理会社ではなくて、建物管理の方でございます。いわゆるですね、管理業務主任者の設置が義務化されているマンションのですね、管理会社の方の、管理会社を指しているんですけども、で、実はですね、この管理業務主任者試験にはこんな過去問があるんでございます。こちらです。マンション管理業者は、規則第87条第2項第1号いに定める方法により、中前積立金等金銭を管理する場合にあっては、保管口座にかかる管理組合の印鑑、預貯金の引き出し用のカード、その他これらに類するものを管理してはならないが、管理組合に管理者等が置かれていない場合において、管理者等が選任されるまでの比較的短い期間に限り保管する場合はこの限りではない。はい、こんな感じの過去問があるんでございます。これは宅建試験じゃないんですね。これ管理業務審査試験なんですけど、ちなみにこれ答えはですね、これ丸なんでございます。これですね、修繕積立金の金銭をですね、管理する方法って3つあるんですけれども、その場合にですね、保管口座または収納保管口座に係る管理組合との印鑑の貯金のですね、引き出し用のカード、その他これらに類するものを管理しちゃならないっていうふうに決まってるんですね。ただ、この管理組合に管理者等が置かれていない場合において、管理者等が選任されるまでの比較的短い期間に限り保管する場合はこの限りではないというですね、そのままのですね、規則というかですね、そういったものがあるんですけれども、これなんでこれ正し書きがあるかというとですね、こう短い期間だけなんで OK にしてると思いますでしょうか。これですね、新築物件なんかでですね、まあまともにまだ管理組合が組織されていないような場合とかですね、そういった場合なんかに、そういう時でもですね、マンション管理会社が預かれないってなるとですね、こう、分譲マンション新築で見に来て、うん、買おうかなって思った人にいきなりこう渡せるような感じの状況になってしまいますので、まあそういう場合に関してはですね、短い期間に関しては保管する場合はこの限りではないっていう一部を入れることによってですね、一応新築時でですね、まだ管理組合がちゃんとこう、なんていうの、組織されて、理事長とか選任されてっていう風になるまでに関しては、一応管理業者の方でですね、持ってていいよっていう感じになっているという感じのイメージでございます。で、今回のニュースのですね、ケースがどういった方法で修繕積立金を受領していたかわかりませんけども、やり方っていうのはですね、さっきもお話しした通り3つあるんです。大きく分けて3つあります。これはですね、管理業務審査試験とかですね、マンション管理試験の知識になってくるんですけども、3つですね、管理費と積立金を引き落として一旦ですね、収納口座に入れまして、で、当月の管理費なんかを引いた上でですね、保管口座へ移すやり方でございます。これ私がですね、以前分譲マンションを持っていた時にですね、やっていたやり方はこの E のやり方でございます。
そして、ロー、管理費とですね、積立金を別々に引き落としてですね、別の口座で保管するやり方。これ要するにですね、管理費と修繕積立金っていうのは、両方とも居住者とか所有者からですね、徴収するお金なんですけども、通常は大体それをまとめて引き落とすんですよ。まとめて引き落とすんですけども、管理費とですね、積立金を別々に引き落としたら、別々の口座で管理するっていうですね、そういうやり方です。これめんどくさいんで、あんまりやってるところはないと思います。これがロー。で、ハ。管理費と積立金を同じ口座で管理する。要するにですね、管理費と修繕積立金って基本的に用途違うわけですよ。修繕積立金っていうのはその大規模修繕とか、将来的にですね、大きな修繕とかがある時のために使うお金。で、管理費っていうのは毎月の管理費で使っていくお金なんで、できれば分けた方がいいんですね。分けた方がいいんですけど、この春のやり方に関しては全部同じ口座で一元管理するみたいな、そんな感じの、やり方でございます。収納口座と保管口座を合体させているですね、やり方でございます。これちょっと図を表示させておきますね。まあ、大きく分けてですね、この3つのやり方、方法があるんですけども、これらの場合ですね、印鑑やキャッシュカードを管理会社が保管してはならないということになっております。これなんでなんでしょうか？これですね、もうちょっと考えればわかりますよね。それはもうまさにこういうような事件が起きるからなんです。人はですね、お金に困るとどんなにいい人でもですね、魔が差すということがですね、起きる可能性がありますので、リスク管理はですね、必要なんでございます。つまりですね、管理会社が保管口座やですね、収納保管口座について、印鑑やですね、引き出し用のカード等を管理することを禁止しているんでございます。ちなみにですね、収納口座の方に関しましては、管理会社がですね、出納業務を行う上でですね、支払いなど日常的に関与する頻度が高い口座になりますんで、管理会社による印鑑等の保管を認めているんですけれども、保管口座、とにかく修繕積立金をですね、最終的に保管して積み立てているその大事な口座に関しては、主にですね、積立金を保管する口座で日常的に引き出す必要はありませんし、口座残高もですね、非常に高くなりますので、管理会社による印鑑等の保管はですね、禁止されております。またですね、この管理組合の中でもですね、不正を働こうとする人が出てくる可能性だってあるわけです。なので、管理組合内でのですね、不正を防止する意味で、一人のですね、管理組合役員等が通帳と印鑑を同時に管理することも避けるべきという指針も出ております。これ私も実際ですね、分譲マンションの理事長を何度もやったことあるんですけども、私一人がですね、通帳と印鑑とキャッシュカード全部預かるっていうことはありません。必ずですね、理事長と副理事長でですね、分けてこう管理をしておりました。要するにですね、一人じゃ絶対に引き出せないようにしとかないとですね、何かあった時にですね、魔が差して引き出しちゃう可能性があるわけですね。いうのもありますし、まあ、変な疑いをかけられるということもありますので、ここに関してはですね、別々の人で保管する、管理組合の中でも別々で保管するっていう形で、セキュリティをですね、担保しているという形のことをやっております。これですね、比較的大手のですね、上場企業レベルの管理会社であれば安心できるんですけれども、小規模な管理会社だとちょっと怖いんですよね。分譲マンションを所有している人、他人事ではないですよ。誰がですね、管理組合の口座の印鑑やキャッシュカードを保管しているのか、至急確認しておくことをお勧めいたします。今回のニュースですね、1000万円以上の着服っていうことなので、1200万円くらいですね、という話なので、何年もかけてですね、みんな積み立ててきたお金なので、これからですね、どういうふうに賠償していくかにもよると思うんですけども、非常に大きな問題に発展すると思います。この事件はですね、決してありえない事件とは私は思いません。起きても全然おかしくない事件なんでございます。あなたのマンションは大丈夫でしょうか？ぜひですね、確認してみることをお勧めいたします。以上、不動産大学ヘッドラインニュースでした。ということで、また明日。